なんかあったかくない世界があるんですか？うん、我々の世界っていうかゲーム実況の世界だとお互いのことを褒めないですけどね。そうなんですか？おい、だって150万人昨日行ったんですよ。はいはい、おめでたい。はい、ゲーム実況者のいつも組んでるやつ一人からもう150万おめでとうって一人も言ってないですよ。俺も300万人始まりました。カフェの皆さん、はい、あら、かわいい声。今ね、カフェの皆さんお食事中らしくてですね、皆さん納豆エンスマンです。納豆を今食べてらっしゃるということでね、納豆 ASMR のサービスがあるそうです。よろしければ皆さんお聞きください。ちょっと私ヘッドセットね、宗教上の都合でヘッドセット外しますのでお願いします。納豆おいしいにゃん。あ、終わってますよ、パネルさーん。あ、はいはい、待ってますよ。終わりましたね。はい、じゃあやっていきますかね。今日はかぐら皆さんと麻雀をするということで。あらららら、らもういいです、もういいですよ。あ、ガッチマンさんがさ、今とつ待ちしててさ。何？ガッチマンさん。あ、ちょっと何？ガッチマンさん、ガッチマンさん。ガッチマンさん？そう、さっきさ、かけたらさ、伊藤ライフにさ、横取りされてさ、かからんかったんよ。今ここに入れてさ、とつ待ちしてもいい？いいよ。じゃあガッチさん入れる。もしもし。もしもし。稲葉はねるでーす。しかもこれは？あ、稲葉はねるでーす。あれ？稲葉はねる二人？二人いますね。はねるちゃんがガッチさんに集まっているのに遊びに行くっていう。はい、会だから。そうだね、今日はそういう会。ネル以外はいません。はい、なるほど、ネルちゃん2人が今日はとつってきてくれたんですね。そういうことですね。稲葉はねる2人です。ダブルアネルです。いや、ありがとうございます。ちょっと待ってね、じゃあ今あの、でも正直ね、あの、知ってるけど、うん、初対面だからね、多分ね。初対面なの？え、今日初めて話します。ちょっとこのなんか別のな、偽ネルちゃんと今ちょうどね、そう、ネルちゃんはおしゃべりしてたんですよ、今ちょうど。じゃあちょっとガチさんとつまちしてるからかけてもいいって言ったら、いいよとか言うから、あ、知り合いなんだと思って、私普通に、まあ知ってはいますけど、知り合いではないと思います。いやー、ないよ。でもなんかネルちゃんは私をガチさんにおすすめしたくて連れてきた。違いますけど。知り合いなのかと思ってました、私は。ま、はい、ってことで、はい、井戸まねちゃんとかぐらめやちゃんですね。はい、かぐらめやです。どうもよろしくお願いします。めや、あの、下ネタ絶対ダメだからね。うん、ね、下ネタ苦手なんで、はい、ごめんね、苦手な方なんで、もうガチさんは絶対ダメだよ。うん、うん、来てくれてありがとうございます。はい、おめでとうございます。いや、ありがとうございます。気づけば1年ということで、ね、あっという間に経っちゃいました。あっという間ですね。さっき聞いてたら伊藤ライフと同期だとかで、うん、そう、ほぼ同じタイミング、ね、1週間ぐらいの違いで、でもガチさん下ネタダメなんですよね。もちろんそのガチマンさんは下ネタ絶対苦手な方ですよ。そうなんです、ね、当たり前じゃないですか。伊藤ライフってもう下ネタじゃないですか。配信の伊藤ライフのとこどっか伏せ字入れとかないとちょっと配信的に危ういですよ、それ。なるほど、伊藤ライフって名前自体ももうダウンダウン。あ、なるほど、ね、YouTube が、あ、これは卑猥だってなってますよ、今。なんてものを映してるんだって今戦術してます。伊藤ラマルフとかにね、必要がないと。トマリマリとかもトマリマルリとかにしておいた方がいいですよ。マルリ、はい、もう存在そのものがもうエッチなんで、あの子は。あ、じゃあ、あの、はい、マルリ入れてトマリ、そうですね、マルリです。マルリの方がいいと思います。わかりました、じゃあ変えておきます。はい。完全に言いない。いやー、でもガチさんみたいな方がやっぱ VTuber に来てくれるの本当ありがたくて、うん、普段 VTuber を見ない層の方がやっぱり見てくださるじゃないですか。うん、確かにそうかもしれない、ね、本当になんかね、ガチさんとのコラボの時っても質がいいです、うん、コメント。質がいい。ガチさんのところのリスナーさんみんな優しいし、マナーもいいし、カグラメヤさんのリスナーさんと比べてあげてほしいです。いや、うちのリスナーもまあ可愛いもんですよ。あの、今のところ多分カグラメヤちゃんは今すごく可愛らしい声の、VTuber だっていうことになってますから、今のところ大丈夫です。本当ですか？あ、よかったです。今のところまだ大丈夫です。
まだ大丈夫です。大丈夫です。あ、ガッチさんのリスナーさん、仲良くしてください。冬、うん。冬。うわ、かわいいって多分言ってると。そう、萌え声って言ってる。萌え声だ。で、多分みやちゃんのあのチャンネル見に行ってびっくりしてる。カチさんに一個ずっと言いたかったことがあって。なんですか？私、カチさんの配信とか動画とかで見たんですけど、動画とはまた違った生配信の精神的な辛さがあるみたいなことをおっしゃってくれてたじゃないですか。あれが本当にありがたくて、私たちみたいに毎日生配信している側があれ言っても説得力が全然ないんですよ。毎日ダラダラ喋ったりゲームしたりとかしてるだけじゃん、楽な仕事でしょみたいな感じで言われるんですけど、ガチさんみたいに実績もあって有名で、しかも両方経験してる方が言ってくださったことで、やっぱ結構大変な仕事なんじゃないみたいにみんなが言ってくれるようになったんですよ、本当。いやでも本当にもそう思った。去年だから実は夏頃に一回心折れちゃってて、全然配信してない時期があったの。へえ。なんていうの、その動画ってさ、作ったらもうパッて投げちゃってコメント見なくてもいいのね。うん。だから全然動画の再生数とか見るだけで済むんだけど、配信ってさ、やってる最中にいろんな言葉が来るじゃん。イラッとする言葉も来たりするし。そう、同じコメントでもその時の自分の体調だったりテンションだったりで感じ方変わったりするから。もうこれを毎日続けてて結局積み重なるじゃん。いくらメンタルが強くてもさ、毎日毎日やったりするとなんかもう今日配信したくないなっていうふうにやっぱ気分になってるじゃん。でもさ、配信しろ配信しろって言うじゃ ん、 なんかみんな言うからね。そう、今日やんないんですかってこれって多分体調崩すよって、だから休みますっていうのも仕方ないんじゃないかなっていうふうに思って、ね、あ、やりがたいねえ、メアさん。私は、はい、好きなだけ遊んでるんで。あれ楽してるだけの VTuber おるじゃん。そうですよ、はい。代表します。すいません、いました。楽してるだけの人、ここに。いました、ね、はい、代表します。はい。私、もう一個覚えてるのが、VTuber さん同士って、ちゃんとみんなのチャンネルを、概要欄にしっかり載せたりとか、あと、みんなのチャンネル登録してねとか言って、他の人のチャンネル登録促したりとかして、あったかいみたいなことめっちゃ言ってたのを覚えてる。そう、うん、なんかあったかくない世界があるんですか？うん、我々の世界ってかゲーム実況の世界だとお互いのことを褒めないですけどね。そうなんですか？おい、だって150万人昨日行ったんですよ。はいはい、あ、えらい。はい、ゲーム実況者のいつも組んでるやつ一人からもう150万おめでとうって一人も言ってないですよ、ね、俺も300万人も200万人のやつも言ってないからね、うん。まあ、そういうのはないですよね、お祝いする文化。そうだ、文化はやっぱ違うのか、うん、文化が違うのか、我々のただにドライなのかわかんないですけど、ね、4人実況とかコラボいつもやってますけど。そうですよね、うん、1回もツイッターとか載せたことない気がする。えぇ、載せないよ、だって概要欄に行ってみ。誰も触れないし、自己紹介もしないからね、別に。確かに、なんか名前すら載せてないやん。これは俺の動画だしっていう考え方なんですね。そう、4人でやったとしても、うんうんうん、誰が一番伸びるかっていうのがやっぱり一番大事だけど、俺の動画伸びたなって感じ。だから俺これ出てますっていうふうに宣伝はしないんだ、基本的にね。だって自分の方が伸びたいもんだって。あのやっぱユニット売りとかがやっぱりね多くて、こう誰と誰が仲いい、うん、定定、好きみたいに、ね、VTuber のファンの方って定定めっちゃ好きなんですよね。定定好きだ ね、 ね。だって私とガッチさんですら親子みたいで定定って言われてたもん。まあそうだ ね、 ね。じゃあこのような3人も定定ってことですか？そうなりますね。なんか親子となんかペットみたいなね。そう、ペット、うん、ペットはね。ペット役はちょっとかな、うん、私ですね。ああ、そう。こういうのが私のペットかなと思って。そうかな、うん、そのポジションかなっていう。ありがとうございました。お邪魔しました。頑張ってください。頑張ってください。おめでとうございます。じゃあ失礼します。はい、うん。初めて喋ったの？初めて喋ったよ。普通にさ、喋ったことあると思ってたんだけど、びっくりした。そうなんだ。逆になんか私と付き合わせたいのかなって思って。そんなことはなかった、別に。そういうことなのかなって思ったんだ。いや、狙わないで、あの妻子持ちですから。いや、全然私大丈夫です。いや、あなたが大丈夫でも、あの日本の法律は許しませんので。あ、え、法律、はい、
何ですか？法律とは何か、結構哲学的なこと聞いてきてね。